井上真でございます。ノーミルク佐藤です。どうもよろしくお願いします。サッカーをもっと楽しむためにということで今日はこちらです。 UCL ファイナル決勝プレビュ ー、 ーチャンピオンズついにやってまいりましたね先生ね。そうなんですね、はい。まあ、5月、はい、まあ、29日のまあ午前4時ですか、はい、日本時間で言うと、はい、チャンピオンズリーグ決勝、はい、リバプール VS レアルマドリードという試合が行われますと、はい、今日の夜中にやるということですか、うん、そういうことですね、はい、楽しみでございますね。ということで今回は、はい、うん、まあ、あのこの両チームはどっちが勝つかっていう予想に関してはミルアカではあまりやりませんが、うんうんうん、あの一体ねどんな試合展開になってどう面白い部分がありそうかこれをお伝えできればと思っておりますので。どう見たらね、より楽しめるかってことでしょ？そうなんですよ。はいはいはい、はい。あのね、結構ね、鍵、うん、キーポイント、はい、開始15秒ぐらいにあるかもしれないんで。なんだって？それをちょっとお伝えさせていただければと思います。15秒、はい。マジでそうだと思う。はいはいはい。ということで、まずは、ちょっとスタメン予想みたいなところから見ていただきましょう。はい、こちらでございます。と。はい。このメンバー。はい。左から右にリバプール、はい、右から左にレアルマドリードといった形でございます。リバプール、まあ、後ろ、バック陣で見たらゴールキーパーアリソン、うん。で、あとセンターバックにマティプ、ファンダイク。はい、あと、まあ、右には当然トレント・アレクサンダー・アーノルド、うん。で、左にはロバートソン、うん。で、チアゴ・アルカンタラがちょっとお怪我感がちょっとあるので。怪我感が、はい。そうなんですよね。うん、なので、ファビーニョがアンカーの、まあ、ナビケイタ・ヘンダーソンのインサイドハーフ。うんうん、で、右さら左が、ディアスになって、真ん中がマネなんじゃないかって感じですね。マネを真ん中ってことですね。はい、そうですね、はいはいはい。対するレアル・マドリードはゴールキーパークルトワで、うん、センターバックはミリトンとアラバ。うん、で、アラバ怪我してたんですよ。だから戻ってこれそうってところがあるらしいんで、問題なさそうと。うん、で、右にカルバハル、左にメンディ、はい。で、あと、アンカー・カゼミロに、右インサイドハーフは、モドリッチ。はい、左には、クロスが入って。なるほど。で、あと、フォワード陣見てみると、左にビニチウス、右ロドリゴの可能性もあるけど、多分バルベルで。で、真ん中にベンゼマというメンバーになっております。なるほどね。うん。いや、そうそうたる。まあ、両チームともね、いわゆるフォーバックで、ね、まあ、アンカー使った形の中盤3枚の、まあ、前、まあ、3枚って形は変わらない。ミラーっちゃミラーですか？そうなんですよね。っていうところで、じゃあこんな感じになってますけれども、一体どんな感じになりそうかっていうちょっとね、見どころを7ポイントで、今日は。7ポイントお願いします。はい。お伝えさせていただこうと思います。じゃあどんな7ポイントなのか、この勝負を見ようというところと、はい。はい、まあ簡単にちょっと知りましたと。はい、それぞれのポジションのところで、まあ見どころ7箇所作ってみましたよって感じですね。はい。はい。まあ、じゃあ何をどう見ればいいのかってところがあるので、うん、各、シートまた別に細かく作ってみましたので。ゲームポイントという3枚目ですね、はい、今ね、はい。ということで、続いていきましょう。うん、こちらでございます。ドン。はい。はい。まずは1ポイント目、2ポイント目見ていただきましょう。はい、これ何かというと、うん、まあ、先ほどから言う左から右にリバプール、右から左に、まあ、レアルが攻める形ですけれども、うん、2つのポイントがここではまずはお伝えさせていただきます。はい、まあ、ここね、やっぱり見てみれば分かるのが、やっぱアリソン、ファンダイク、マティプ、そしてクルトワ、ミリトン、アラバっていうところなので、うん、まあ普通の攻撃しても無理でしょうね。おそらく両チーム。ないってことですか、CB が。そうですね。うん、単純に例えばベンゼマがドーンって打つとか、うん、例えば単純にサラがカットインしてからとか、マネにパス出してそこから普通のシュートみたいなものだと、うん、それだったらもう戦術とかのレベルじゃなく、もう個人、うん、技能みたいなところでも防げちゃうと思うので。ここはもう世界最高峰だから、うん。そこはぎっちりやり合うってことですよね。そうですね。うん、なんでその世界最高峰のね、まさに言っておっしゃってくれてましたけども、はい、そのセンターバック、ゴールキーパー陣は皆さん見てほしいと、うん。カチカチや、うん。はい。なんで、じゃあフォワード陣はどうしなきゃいけないかって言われたら、はい、もうセンターバック陣のいわゆるどっちか片方だけでもいいから、うん、どれだけ元のポジション、いわゆる本来だったらいなきゃいけないポジションっていうところから、フォワードの皆さんがこうずらすことができるかとか。もしくはなんなら、最初の70分ぐらいもう全捨て。全捨て。うん。で、もうセンターバックにいちいちずっとちょっかいかけるじゃないけど、うん、もう疲弊させるぐらいのことをして、最後の残り10分、5分っていうところで、本来いなきゃいけないポジションに来させないっていうことじゃないと、この決勝は多分成り立たないだろうなと。なるほど。そんな駆け引きがあるわけですね。そうですね。もうだから単純によくこう、クロス放り込むとかあるじゃないですか。はいはいはい。まあ、ないと思いますね。そんなんで点が入るとかっていうことは。今日だしね。高いし、ね。そうですね。ナンバーワン、ツー、スリー、フォーぐらいここにいるわけですからね。そういうことですね。なるほどね。はいはい、続いて、ポイント3、4見ていただきましょう。はい、こちらでございます。ドン。うん、ここが僕はすべてのポイントになるんじゃないかと思ってお伝えします。ウィング対サイドバック、そうなんですよ。はい、
これ何かというと、今のレアルマドリード、まあね、それこそずっとこう長らくやっぱレアルとか含めてサッカー見てら、海外サッカー見てらっしゃる方だったら、はいはいはい、いや本当だったらね、アザールとか、ベイルって名前がこのチームでね、見たいのありますけど、まあまあねはい、やっぱ最近だともうベンゼマ、ビニシウスが今季の軸ですよ。そうなんだよね、決まってね、この二人ね。そうなんですよね。で、その中でやっぱチャンスメイクするっていう観点だったらもちろんモドリッチとかもみんないるけど、はいまあ、ビニシウスからっていうところが強かったりするんで、うんうん、要はビニシウスの攻撃が、いわゆるアーノルドを粉砕できるかどうか、うん、またはアーノルドはサイドバックだけれども、いわゆるアーノルドのクロスから、リバプールの攻撃始まるじゃないですか。はいはいはい、なんで攻撃の起点になるであろうビニシウスとアーノルド、どっちがどれだけチャンス数を作れるか。どっちが先手取れるかっていうことですね、ここから。そうなんですよ。見どころ確かに。うん。あっし、そうなってくるともう一個あるのが、うん、やっぱ大事になってくる逆サイドなんですよね。はいはいはい。例えば、まずリバプールの話からすると、はいはい、ちょっとここからはせっかくだからコマも動かしていこうと思います。うん、例えばこのビニシウスをじゃあ、アーノルドが超えることができましたとなって前線に行くじゃないですか。はい。ボールを伴った上で。うんうん、そうすると当然ながら、レアルの方はあんまり動かさないけど、当然アーノルド、サラー、ヘンダーソンとかこの右側に固まるわけなので、うんレアルの皆さんも、それはリバプールのこのね、3人を止めに来ない限りは、自分たちのボールが奪えないから、攻撃ができない。うん、そうなってくると、全体が、リバプールの右サイド側に寄ってくることになるので、大外のロバートソンさんあたりが、開くことになります。うんなるほどねで。特に彼がこう、はい、インサイドのところまで入ってくることが結構多いので、いわゆるアーノルドからロバートソンでの決め切りっていうこともあり得てくるかな。ね、得点パターンでね、サイドというか。そうなんですよね。はいはいはいなんでそこあたりがちょっと注目株になってくるんじゃないのかなというところでございます。そして逆に今度レアルの右っていうところで言うと、おそらくはバルベルデ選手がこの日右入るんじゃないかなってちょっとね、ヨーロッパ側でも予想があったりするんですけど、その時には左のビニシウスから、ビニシウス選手から攻撃を始めるんじゃなくて、あえて左じゃなくて右側にボールを集めて、バルベルデが、こう、ちょっと中に入ってくる形、うん。で、ビニシウスもちょっと外側じゃなくて、あえて中に入ってくる形で、フィニッシャーがビニシウスとベンゼマってなるケースもあるんじゃないのかな、というところ。なんで、いわゆるね、普通はアーノルド、ビニシウスの攻撃、どっちがどれだけ多く決められるかってとこもあるけど、うん、レアルがもし右側から攻めるようであれば、あ、この日のチャンスメーカーはバルベルデなんじゃないか。そして、あえて寄せるのは、アーノルドの攻撃を警戒していたりだとか、うん、ロバートソンの上がりもちょっと警戒していたりするんじゃないのかってところを見ていただければいいかなと思っていただいて、はい、はい、わかりました。それで続いて5点目、6点目もいきましょう。はい。今度はこちらでございます。うん、どう。まあ、ちょっとここかなとも一つ思っておりますと。まあ、リバプールが先手というか、最初のボールを持つんじゃないかってところからちょっと話し始めてみようと思いますけど、冒頭で話した開始15秒。はい。おで、もし、なんか流れがみたいなことがあるんであれば、この丸子のサラー対メンディーじゃないのかなと思いますねと。いや、もうこの日というか、やっぱりリバプールとして見れば、4年前ですよね、確かね。同じ決勝カードがあって。はいはい。で、その時サラーが怪我しちゃったんですよね。そうだったか。だから本人としては、はいはいはい、いわゆる決勝に忘れ物というよりも、レアルとの決勝の忘れ物があるんですよね。だこの日、やっぱ同サイドとか、アーノルド、サラー側からリバプールはおそらく攻める可能性が高く、リアルとしても、まあ、メンディーでそのサラー封じ切ってビニシウスで攻めるってケースの方が多分高いと思うので、おそらくリバプールとしては最初にこのサラーに持たせて、なるほど。このサラーがメンディーを超えられたら、リバプールの流れからこう、試合が始まる。はあ、そういうもんですか、やっぱり始まりって。うんそうですね。はあはあはあ、先日これ日本でも J リーグが鹿島アントラーズ対北海道コンサドーレ札幌という試合がありまして、そこでね、札幌は前節その前の試合で敗れていたっていうところもあって、鹿島のね、左サイドをちょっとね、攻撃していくってことを開始5秒でやったところ、センターバックから上がってきたミサオ選手がそこを封じて、俺らが今日デュエル強いと思う、強くあるぞってところを伝えて、まあ、鹿島が勝つってゲームがあったんですが。最初の狙いはそこに出るかもしれないっていう。そうですね。なんで、これ、サラーが勝つか、メンディーが勝つかで、どっちの流れから始まるかが分かるんじゃないかと思います。リバプール拮抗だったとしたらね。そうですね。うんうんうん、まあ、レアルであったとしても、まあ、いわゆるリバプールの最初の攻撃に似たような仕掛けあると思うので、まあ、結果的にここになってくるのかなと思われます。ねはいはいはい、っていうと、やっぱりそうなってくると、逆サイドも面白いことになってきて、はい、サラー選手で攻めるケースが圧倒的に多い。うんで、サラー選手、今年のね、リバプールの得点、リバプールとかね、プレミアの得点をソン・フンミン選手並んでになりましたけれども、
彼はやっぱりこのね、こう奥まで行こうと見せかけてカットインしてこのペダカドのところから、ギュンってこう巻いたシュートとか、うん、それをおとりにしてさらに中まで入ってきてなんてこともあるじゃないですか。左足のね、深い。ね。で、もしかそこからクロスなんかもあるから、うん、要は、マネまたはディアスがフィニッシャー、またはね、彼らがこぼれ球に詰めるってことをしなきゃいけないので、多分彼らは中に行くと。なんでそれをこの、まあ、ね、ディアス選手の前にいるカラバハル選手が止めることができるかどうかっていうのは、注目ポイントになるだろうなと。うんうんうんこれもね、いつも左で真ん中にね、フィルミーノタイプの人が入ることもあるじゃないですか。そうなんですよ、ね。なんか狙いがあるんですか、やっぱり。最近ちょっとフィルミーノ選手が。ね、真ん中マネも最近あるみたいですけどね。そうなんですよね。はい、ちょっとフィルミーノ選手がちょっと最近スタメン落ちっていうのが続いていてってところも含めてで、だなんなら可能性は、フィルミーノ選手より南井の選手の方が僕はあるんじゃないかなと思いますけど。可能性としてはね。まあ、ただ最近の傾向から見ると、この3トップの可能性か。なるほど。もしくは左にマネで真ん中ジョタとかね。そんな感じのことの方が、ありますよね、はい、あるかなとは。なんかマネはサイドで見たいですけどね、なんかね。本当はね。まあ、そんな感じになるんじゃないかと思われます。はい、はい。で、最後ちょっと7ポイントで見ていただきたいのはこちらですね、と。もうこの3人同士というかに関しては、まあ、当然ながらもうミスった方が負けです。なるほど、そうは思います、ここは。うん。レベルってのはそうですか。はい、そうですね。うん、もう90分間、あ、ごめんなさい。90分、もしくは120分間ですね、延長も含めたら。を、ずっと360度、この3人同士は、合計6人は見続けなきゃいけないっていう状態になると思います。なるほど。はい。なんで、もうこの6人が何か1個でもミスったら、自分たちの、例えばエリアが奪われてしまう。いやー、地獄のロンドですね。そうですね。なんで、もしかすると、これ皆さん、ちょっとクロート目線でいけば、なんか、シュートまで持ち込まれるケースが、どっちのチームもね、なんかあったぞっていう風になったら、ディフェンスの皆さんじゃなくて、もしかしたら、中盤の皆さんが何かしらこうずらされてる、動かされてる、疲れさせられてるなんてこともあるかもしれない。なるほどね。うん。もうここは細かいところも、見ていただければと思いますね。で、最後に、ちょっとお伝えしたいことがありますと。止まっといてくれたら見えんだけどな、動いてる。そうなんですよね。なるほど。だったっすね、もうね。で、最後にせっかくなんで、はい、ちょっとこの2チームに関してってので、ここはもうちょっとお伝えさせていただこうかなと。はい、指揮官バトルのお話。と。そうか。実はですね、はい、クロップさんが、このチャンピオンズリーグでの決勝にまで進出するのはこれが4回目。はい、そして、対するレアルのアンジェロッティさんは決勝5回目ということで、実は決勝5回目に行くっていう監督、史上初です。すごい。歴代ナンバーワン対ナンバーツーの対決です。なるほど。あと、ま、C で言うんだったら、ここどうなるかですけど、クロップさん、リバプールは、先週末までリーグ戦優勝争いやってました。はい。だから、疲弊してるのはリバプール。うん。ただ、逆にこう、モチベーションっていうか、そうね、惜しくもね、上がってるのもリバプール。伸ばしてますから。うん。はい。ここで、逆にレアル、そうなんです。で、逆にレアルの方は、少し前にもうリーグ優勝済んでるので、パレードしちゃってますからね、もうね。そうなんですよ。なんで、休息はあったって言い方はできるんだけど、モチベーションメントとかね。そうなんですよ。で、ただもう一個あるのは、アンチェロッティさんの方が僕はモチベーションがあるんじゃないかっていう意味もちょっとあったりします。なんでなんで？あともう一個、分析が早いのは、アンチェロッティレアルかなと思ってます。先に準備始めれたってことだよね。そうですね。そして、もう一個あるのが、クロップさんずっとリバプールでやってますけど、アンチェロッティさんは先日までね、エバートの監督なんかもやってたので、だからいわゆるクロップリバプールに関してのデータを結構持った状態なんですよね。そう。で、そこから、やってこれてるってのもあるし、ラストのラストのシートです。皆さん、マーさん。はい。これ覚えてますか？何でしょうか。すん。アンチェロッティにとっては、この試合、実は、イスタンブールのリベンジでした。はい。2005年チャンピオンズリーグ決勝ありましたね、5月25日。すごいゲームでしたよ。ミラン対リバプール前半3-0ね。そう。前半3-0からミランは追いつかれて、まあリバプールが追いついて延長 PK のチーム。ジェラードのやつでしょ？そう、リバプールが勝ちました。その時の負けた側。ミランの監督はアンチェロッティです。いやー、そうだったか、じゃあ。うん。リバプールに対して、そういう思い出があるわけね。アンチェロッティさんはだからいつもリバプールと戦う時とかに対してもひたすらもう絶対勝つんだっていうね。ずっと忘れてないっていうのもあったりされるみたいですね。そういうことですかよ。これは知らなかった。そうですね。気づかなかった。なかなかね。なんで、いわゆるね、やっぱリーグ戦落としてってところもありました。リバプールが体感を得るのか、それともやっぱいろんなリベンジをしたいかっていうところでのアンチェロッティ・レアルが勝つか、そんな UCL ファイナルどうなりますかと、いったところでございました。楽しみじゃないですか、これはね。楽しみでございます。というわけで、今夜ですね。うん、はい。キックオフは何時でしたっけね、もう朝方ですか。朝4時でございます。4時でございますので。うん。ね。
楽しみましょうということでございます。ありがとうございました。ありがとうございました。ということで、見る赤いろんな話題でね、毎朝毎晩やっております。お昼も休み時間ラジオ、サクワカルラジオ、ツイッチャンネルと、高評価ボタン、スーパーチャットですね。お願いします。ぜひよろしくお願いします。ありがとうございました。のみうさとでした。どうなりますか？それでは。では。